え、皆様ちょっと今緊急で動画を回してるんですけど。一緒に来てる、一緒に来てる。あ、ちょ、一緒に来てる、一緒に来てる。わが猫。あのですね。ちょっとやばい。ちょっと久しぶりに家を開けたんですけど、ね、したらちょっと久々に家が大荒れで。ちょっと見てほしい。みんなでルームツアーしますか、じゃあ。行きまーす。ちょっとやばい。はい。まず壁紙が散らばってて、多分壁紙入ったのかゲロまみれ。待って、クーちゃんかわいい。かわいい、クーちゃん。クーちゃん、ありがとう。これ足臭いぞって。あのですね。ルンルンなのはいいんだけど。こっち？もうなんか、畳まれてる。やばいって普通に。ちょっと、ここ見て、ここ。めっちゃ一生懸命貼ったのにさ。あらあら、やられちゃったね。やば、ちょっと回収していいかな。うん、この遊び道具がなかったんだね。え、みんな？いい子ではないわよ。色ゲロ匂い嗅いとるし、あれ。トイレもちょっとやばいし。何があった？なんかあったみたいやな。長男、なんかあった。何があったの？教えてよ。ね。掃除しますね。ちょっと掃除しましょうか、一回。じゃあ、ちょっと僕カメラ回してていいかな。どうぞ。ここ映した？こっち側。そっち側？これ見てみ？なんかマジでさ、ちょっと一回見て。はいはいはい。何でしょうか？ご飯、ご飯はもうちょっと待ってね。見て、ここ。なんか、そのまま入ったよってなるよ、みんな見たら。やばくない？やばいね。で、見て、これ、これ。ひたすらコロコロ戦ってんの。何やってんの？コロコロ噛んでんの。ほら。うわ、本当に食べてる。やばいやろ？うん。ほら。なんでも感じると思ってる。ねえ。怖い。もうやめて。やめなさい。ね、クーちゃん、サード、すごい場所じゃないから。優雅にくつろいでるけど。やばいよ、これ。ちょっと、あの、上手にちょっと、ちょっと、すみません。すみません。久々だね、こんだけの大荒れは。いや、マジで結構久々かも。大変だ。ね、ちょっと処理します。処理班入ります。はーい。なんかおかしいな、みんなご飯前でカリカリしょんね。あ、カリカリしょんね。いや、カリカリしょんね、今ね。いや、あんたちょっとさ、今大荒れだったからさ、掃除しなきゃさ、やばいじゃん。え、待って、ゆうケツにうんこついてる、がっつり。え、なんてやだ。ビビビビビビ。ちょっと待って。ビビビビ。これやばいね。ちょっとやばいやばい、がっつりペチョってる、ペチョってる。ちょっと待って、落ちてる落ちてる、うんこ。え、やだやだ。ちょっと待って。ちょっと、ビビビビ。ビビビビビビ。やばいやばい、ビビビビビ、うんこ。うんこが、うんこが。ちょっと待って、がっつり。ケツブリンブリン強いことは思えんだけど。ちょっとやばい。だって羊のにおいするんだよ。確かにちょっと騒音っぽいもんね。ちょっと待って。なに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 ？ね、ちょっと一回待って、一回待って。一回待って、今事件発生してるから、うち。まずトイレ取るわ。みんなしたいと思うし。うん。綺麗なふうにします。一旦俺も手伝おうか。そうだね、ちょっと。ねえ。ちょっと待ってよ。ねえ。座っとるやん。ビビ君、ちょっとこれからお風呂だから、本来この場所じゃないんだけど。こっち側にもカメラ置いといてあげるわ。ビビ君大丈夫？死んだふりしてるでしょ。死んだふりしてる。お風呂入ろうか、ビビ。すっごい。力すっごい。痛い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 、つまずかった。痛い痛い、なになになに。あれ、ビビ？よしよし、わかったわかった。ビちゃん？怖いのか。怖いの？おじいさんけちょっと洗おうよ。うん、それうんこついてんだけど、うん、なんか可愛くない？可愛い、ビビ頑張ろっか。頑張ろう。兄ちゃん、よし、オッケーオッケー。うわあ、待って、ビビにめっちゃ引っかかれたんだけど。そう、今本当じゃん。大丈夫？ビビ頑張れる？頑張れる？頑張ろうか。ね。そう、安定のその動画をね。うん。いいね。頑張りましょう。落ち着いてね。うん。で、やばいって。すごいね、それね。もう、男の子になったね。いや、ほんとに。うん。行きましょう、行きましょう。大きくなったね。うん。お尻ね。
ごいね。だから考えられない。ごめんごめん。大事なとこ触ってごめんね。うん、あー、はい。お尻だけ、あい、洗えてる今、洗えてるよ。すごい、なんか触ってます？うん、ほんと。いいの。よいしょ。どうした？嫌だか。チビ。なんなんだろうね、その声のね。かわいい、かわいいね。大事なとこ映ってないやないかい。気持ち悪いよね。気持ち悪いけど、でもうんちゃんついてるまま歩くの方が気持ち悪くない？綺麗好きだしね。ねえ、視聴者さんに訴えてるんでしょ。すっごい訴えてくる。おお、君頑張った。君頑張った。我が猫一気に開いたら泣かなくなるね。ね、一応安心するんやろな。それはやっぱ閉められるの嫌だよね。でも開けたまんまお風呂入れるんだな。無理だね、ちょっと、ね、大きい。これわかりますかこれ。マジででっかいの。すごくない？たまたまちゃんと受けてたこれ。いやでもここまで成長してくれて本当何よりですよ。いや本当にこんだけ抵抗して怒ってさ、うん、怒れてね、ビビ。まあお風呂は苦手な猫ちゃん多いですよね。うん、行って行って。おぉ、ゆうくん疲れた、疲れたね。疲れた、疲れた。頑張ってビビ、頑張ろう。はい、お、タナさん上手にできた？お、ね、そういえばさ、うん、パピオンじゃなくてパピオンらしいよ。あ、そうなの？うん。あ、やっぱそうなの？超恥ずかしいミスじゃん、それ。ちょっとワンちゃんはね、ちょっとね、あんま詳しくないから。何ワンちゃんって。そう、ワンちゃんはちょっと詳しくないから。ワンちゃんじゃん。そう。だからまあ、もし間違ってたら指摘してくださいね。指摘されてたよ。あ、しなが。やばいでしょ。人間みたいな足してる。尻尾ガンダチだし。すごくないこれ、尻尾。ちょっと。何？恐竜だったよね、今。恐竜じゃねえ、今。ゴジラ。大丈夫？どうした？あ、お風呂の匂いか。くーちゃん、俺よ。どうすんの、パン。パンどうすんの。お、おー、すーっげえ。いや、ちょっと。ビビだよね、多分ビビのさ、お尻、うん、がお風呂の石鹸の匂いがするもんで。まだ残っとるんやな。ちょっと怒っとるかもしれない。ごめんごめんね、パン。パンごめんね。パンごめんね、ちゅうか。ビビごめんね、じゃね。ビビごめんな。よっしゃ、王が怒られたもん。すっごい長かったよね。めっちゃ炎をかかれたよね。あだ名みたいな増えすぎだよね。増えすぎ。マツケン、チーズ、DJ。DJ。スクラッチ麺ね。スクラッチ。あとゴジラ。最近パン絶好調やな、そう思うと。絶好調だよ。気持ちよさそうやし。そう、ポが寝るよーって言って寝ると、こういう感じで来てくれるの。まあ、なるほどね。朝なんですけどね。そう、もう朝のね、今何時ぐらいだろう。朝というかもう昼。昼だよね、もう10時ぐらいだよね、朝の。仮眠です。僕もお風呂入ると豹変するからね。そうだね。ね、でも最近僕はね、毛をね、そのバリカンでめちゃくちゃ買ってあげてるんですよ。そう。だから、毎度登場するたびに地味にフォルムが変わってるんだけど、ただもう夏も近いので、サマーカットだよ。もちゃこのサマーカットはいろいろ検討中なのでね。そうなんですよ。あれ、今日そっちで寝るんだ。
なんでにらむの？サマーカットって言ったらにらんどんの？多分そうだよ。にらんどるにらんどる。にらんどるでしょ。こんな家、家でしたるわ。で、俺は自分の家帰るわ。おやすみな。ウリちゃん編集してくるわ。頑張ってなーって。おやすみ。